それではね、石焼きビビンバならぬ鉄焼きビビンバを作っていきます。まずごま油、結構ねたっぷりに。全体に油を回します。ね、スチンで炊いたご飯を入れていきます。一番入れていきます。ナムルを入れていきます。返していきます。焼肉のタレを全体に入れていきます。食べてみます。はい、カルビいただきます。うまっ。めっちゃうまい。何これ、うまっ。はい、卵を入れます。肉をね乗せていきます。はい、はい、そろそろね完成したかな。よし、完成したと思います。おー、いい感じ。ここにさらに肉を入れていきます。おー、いい感じですね。わ、すげえ。すげえボリューム。それではね食べていきましょう。おーい、おー、いい感じ。ではいただきます。うまっ。いや、うまっ。鉄焼きでいいお焦げが。うまっ。うまい。いやー、めちゃくちゃうまい。
ちゃいます。うまっ。ビールは最後なんで飲んできます。うまい。ごちそうさまでした。食事も終わってね、鉄鍋ビビンバめっちゃうまかったですね。腹いっぱいです。はい、お酒もね、なくなったんで焚き火をねゆっくりと眺めていきたいと思います。